近年では猛烈な勢力を維持したまま日本列島に接近または上陸する台風が増えております。また非常に激しい雨が降る日が増加しており、ゲリラ豪雨や線状降水帯などから大規模な風水害が多くなっております。そこで今回は大規模な風水害について学習していきましょう。こんにちは、蟹市防災の会です。今回は風水害編ということで、大雨や台風の備え、実際の事例からの教訓について学習していきましょう。蟹市においての風水害は、大雨で川が増水・氾濫することや、山や崖などの地盤が緩み崩れる土砂災害の危険性があります。また短時間の猛烈な雨では側溝や水路、雨水管のマンホールから水があふれ出すこともあります。このような風水害の対策として何をすればよいのでしょうか。1、ハザードマップなどで危険な場所や避難ルートを確認しよう。2、非常持ち出し品、備蓄品を準備しよう。3、情報収集を主体的にしよう。以上のことは詳しくは災害に備えよう事前準備編をご覧ください。4、避難のタイミングを考えよう。早めの避難を。今回は災害避難カードから避難のタイミングを考えましょう。様式は市ホームページにありますので、概要欄から確認ください。誰と避難するか、また一緒に避難する方の連絡先を確認しましょう。何を持って避難するか、またその荷物の大きさは、重さはどれくらいか確認しましょう。ハザードマップなどから安全な避難先を決めておきましょう。友人や知人宅、自治会などで指定されている避難所、市が指定している指定避難所など。ただし自宅が安全である場合は自宅避難としてください。避難先までの通常時、豪雨時でそれぞれどれくらいの時間がかかるか確認しましょう。身支度などの時間や一緒に避難する方の支援にかかる時間を確認しましょう。避難を決断してから安全な場所までのトータルの時間を確認しましょう。これであなたが避難をするときにかかる時間が分かりましたね。この時間を参考に避難を開始するタイミングを確認しましょう。災害はいつ起こるか分かりません。危険が迫ったときに自分の身や大切な方の命を守るためには適切なタイミングで避難し、冷静に行動することが必要です。そのためにはあらかじめ災害に備えておくことや、自分の避難のタイミングなどを決めておくことが大切です。風水害対策としては、ハザードマップなどで危険な場所や避難ルートを確認、非常持ち出し品・備蓄品の準備、主体的に情報収集、災害避難カードなどで具体的な避難のタイミングや避難先を考える、自助として自分や家族の安全を守るために災害に対して備えましょう。いかがでしたか？台風や大雨への備え、分かりましたか？それぞれのご家庭でそれぞれの備えをしていただきたいと思います。また実際の事例とかも教訓が分かりましたか？またハザードマップに
こういった避難の仕方とかも書いてありますので、これを参考にして皆さんのご家庭でそれぞれ一度考えてみてください。早め早めの避難が命を守ることになります。空振りでもいいじゃないですか。何事もなくて命が助かってよかったねって笑えるならば、早めの避難を心がけましょう。防災士それぞれの自治会におりますので、自治会の中でそれぞれの会員さん向けに防災活動を行ったり、高齢者向けの防災活動を行ったり、乳幼児を持っていらっしゃるお母さん向けの防災講座を行ったり、最近ではお子さん向けに子ども中心に遊んで防災というゲームをしながら防災に親しんでもらおうというようなことを計画して行っております。防災士になっていろんな方と触れ合うというか、語り合うことができるようになったこと、幅が広がったことが良かったなと思っております。